お疲れ様です。今日はこちら新年タイバルやっていきます。さあというわけで限界突破新鋭隊をまあやっていくんですけど、今の環境ね、限界突破ナイトが強いってこう今イメージがあると思うんですけど、正直ね、新鋭隊もアホ強いです。ぶっちゃけ変わんないレベルで、まあいますね、ナイトも新鋭隊も。まあミリナイトの方が強いかなみたいなところかな。まあ正直本当に、いや新鋭隊の方が強すぎやんみたいなところもあります、試合によってはね。はい、なのでなんか新鋭隊も結構使い得かなっていう、だいぶ多いですね。よいしょ。でまああとはなんかこうちょっと癖になるね、このマザネク、インドラ、トリトン、あとはバルキリーもいるっていう、ちょっとレアな構成ではあるんですけど、スキラとか来ちゃったりしないですね。したら嬉しかったんですけど、これも引っ張っちゃいたいな。よいしょ。おっとりと早めに、このねバルーンってなるとやっぱ施設取るでのこの遅延スキラがきついんですけども、うちには遅延スケラ対策のマザネク先生がいらっしゃいますね。なのでワンチャンかこれ。まだインドラもちょっと強いな。みたいな。なんかデッキ構成がすごい特殊なね、デッキなんですけど。だからこそちょっとワンチャンありそうな。走れ。マザネクバレんのやだな。これさ、相手意外とこういうのがきつかったり、インドラ頑張る、これマジで、いやないかちょっと待ってこれむずちょっと遅延スキラーか、いやだね。ちょっと待って、バルーンまだ出してないやろ、奪ってないやろね。そうね、バルーンはね出せないよ。これでまず墓石を壊す、ダメージ切る、それ狙っていく、いやこういうのでいい。でこれ延命したい。あーいい、やらしいトレネードな。でもトレネード使ったな、いやトレネード使ったけどみたいな。でも謎のバルキリー、最近ちょっとナイトとか多かったから、このバルキリーってなんなんっていう。止めちゃおう。であとはまあちょっとバルキリーのカマネームに、いやでも勝ってるな だがしかし勝ってはいる。ちょっとバルーンずっと隠して頑張ってるわ。バレてるかな、え、みたいな感じで、ちょっと取り使ったらバルーン飛ばしたいな、さすがに。宝石欲しい、宝石。これねか。うわ、みっちい、これ。え、これ熱い。で、シーズンも壊れる。バルキリーが竹だったらもっとよかったな。それに使ったもんね、一発。うぅ、いや悪くない、悪くない。マザネクもあります、来ちゃったり、いやしないですね。まあさすがにね、いやこんだけちょっと熱いぞ。新鋭隊悪いね、やっぱランバーとかのイメージがねすぐあるんですけど、グレビドラいない、こっちがめっちゃ攻める感出す。うわ惜しいな、やりたいのがきつそう。これもう延命、何があっても延命。オッケーオッケーオッケー、お前やめろ。ああ待って、インドロ、いやマジでなんか勝てそうじゃない、こうやって勝てんのか、やばい、ごめんなさい、あんまり攻めすぎると
やって、マジで勝てそう。一応芝居やってる。オッケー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 。え、コツさあいや、親衛隊めっちゃ入るやん。いや、なんかね、ちょっと特殊なこの親衛隊スキラがね、今熱いらしいんですよね。まあスパーキーとかが多い環境なんですけど、まあ、スパーキーとかも、まあ、インドラトリトン低め出しつつの親衛隊で囲んでね、もうやばいな。あのバルーンいなかったっす。はい、親衛隊でなんとかなります。Xボーマスト来たー。前回っていうか1週間ぐらい前も当たって負けたんですよね。ゴブジェイスパーキー、ゴブジェイレイジか。リベンジマッチですね。ゴブジェイレイジだったなー、その時は。今何使ってんだろう。お、リガイになってる。いいね。これ金起動できないかな。できねえな、これ。うっ、リガポイかなー。そしたらまあ、ウォールブレイカーとかもあるが、まあ一旦待とう。このね、やっぱバルーンがあるっていうのがね、ちょっとまたいいね。親衛隊でプレッシャーを与えつつ、相手が対空ユニットを抑えたところバルーンポン。いやー、マジで生きてえな。まあ、ちょっと待とう。ディガポイね。デリバリー、テスラディガポイだな。テスラ咲いてくんねえんだな。いや、これだけでうざくね。いや、もう、バルキリーがさ、最近使わなさすぎたから、どうなんっていう感じはあるけど、ちょっといいね。ナイトだったから、ずっと。まあポイヤなんで逆サイマザニックして、これディガー来たら無視からの親衛隊からのバルーンある。いや、マジある。これが強い。いいポイズンだ。早いね。だってテスラ置きに行くくない？そんなこともない。うっ、頼む。一発でかいです、これ。で、拾います。いや、これ流れ変わるんじゃない。うお、でかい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 。で、こういうのをしっかりね、豚にしていくんですよ。いや、これ、ね、拾えないね。せめて行っちゃおう。いや、強い。お前撃っちゃおう。いや、テスラ強いな。まあ全然あるな、マジ拾いたい。いや、いい。さすがに許容。このマザネクはね、ちょっと良かったりする。これ左もあるけどな、悩ましいところだね。てれれー。いや、棒っぽいがね、強えんだ。で、さすがにもう一回テスラを使わせる。いや、マジであるな。でいい気がする。テスラ来る。うわー、ポイズンか。いや、いいね、これあります。マジで
逆行く、ここで。で、マザーネクロもある。で、マジだろ。で、マジである。やばすぎる流れが。で、拾ってしまうんですよね、ここで。やばい、熱っ。これがやばすぎる。オッケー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 。なんで勝ったかわかんないけど、新兵隊の圧があります。ディガーほぼ無視してたな。拾えないな。意外とディガー受けないからね。いや、ちょちょちょ、みたいなね。いや、これですよ、親衛隊は。右も左もどっこいしょ。いや、マジ、26でそれはあかんて。この手札でトリトンないやん。終わってる。終わってるって言ってるってマジで。26ってね、俺、ほんと、クローラーで一番チンパなんできたと思うんですよ。エリーゴレ。違う。ゴレクロ。違う。ゴブジェスパーキーレイジ。違うね。2.6 億やねん。これ見てくれ。クラノで一番チンパンやねん。実は。ほんとに。端前からアヘグラフォングするだけ。俺はもうそう思ってるからな。ゴルガンネとかそんなね、甘ったるい世界にいない。お前はチンパンデッキ代表だ。マジよね。規定の意見認めないっす。一番26。なぜなら今26にマックスそうだから。26の相性が悪いってことに察してくれ。だるいね、マスケが。マスケがだるいね。うちの、でもこの走る親衛隊で。よいしょ。これまあバルーン出して、5打って、ぶったできないかな。ぶっぱさしてほしいな。いや、マジで無理。おチンパンか。カツンカツン、チンカツン。よし。いや、マジできついけど、キング起動できたのでかいな。正直。ああ、もうマスケット重視出すだけなんだよな。もう知ってる。マスケット樹脂出してるだけやん、それ。本気で。本気でマスケット樹脂出してるだけやん、それ。マジで絶対勝つから、これ、こっから。おい。あ、マジで危ない危ない。いや、マジであるな、これ。え、マジであるぞ。え、マジであるぞ。竹丸切りがいいな。いやー、こっちじゃないって。待って、690や、そっちじゃったー。やばい。やった。いや、マジで左が。実は左っていうオチあるよな。実は左っていうオチが。いや、右か、待って。おい、勝っていくんですよ。俺の死にたいチンパンじゃねえぞ。気合です。あぶねえ。いや、マジで26苦手。やばすぎ。死にたい強すぎだな。気持ちいいぐらい突進が入ります。なので初手新兵隊で限界突破を貯めたいみたいなのがあるんですけど、これスパーキー合わされるのだけきついんですけど、スパーキー合わされるのだけきついんですけど、スパーキーじゃないと祈っての死にたいいきます。 OK。 はいはい、もうこれで俺ネクスト死にたいね。限界突破すんだね。もうこの時点でアドですからの、あー相手気持ちよくなってやるなっつってんな。バルージ大佐です。勝ったと思ってんな相手。絶対バルチでキングできそうで。まあこれトルネ使ったんで普通にバルーン行って、まあロケなんかどうかをまず知れるっていう。
あ、これフリーズあります。そうね、気づきました。あ、スキャリーだね。いや、混ざりから俺、いや、これ全然戦えます。ナイトルチゴブリンドトルネタルフリーズのスケラです。平均コスト 3.8 ぐらいじゃなかったっけ、違ったっけ。よし、ゲンガドップいってらっしゃい。これファルチを引っこ抜きたいな。あとファルチの逆インドラも強いな。いや、でもインドラもいんのか、難しいんだ。また肉だったかこれ。いや強っ、いかれてんなあいつ。うー、いや、ファルチェとインドラか。対空2枚ちょっと安いですね。スケルトが来たりしないかな、お前。いや、相手これマジで守るな。マジで守りだけ考えてやがんな、絶対これ。これちょっとない、延命したいのよ。いや、ちょっと待ってくれよお兄さん。なんかそんなのあった。あ、これマジでやばい。インドラ、インドラに勝てない。いや、焦んない、うちに死にてくる。しかも走れる。インドラはまあいい、焦らず。よしよし、マジでこれ頑張ればありそうじゃない？本当に超頑張れば。あいつマザイクすげえ嫌がってんな、本当に。多少の嫌がりじゃねえ？マジでさ、ワンチャリそうだな。あ、ファルチ無理だ、ファルチ無理。マジでなんか嫌そう。これに使う。いやー、なんか攻めるだけ損か俺。やだー、こんなやつに負けんの。この煽り野郎に、この煽り野郎に俺は負ける。すぐけんかほんとに。そんなことあるかよ。いや、これファルチ、ファルチはいいんですけど、ファルチインドが嫌でしたね。うーん、2枚やるからバルーンは通せなくてみたいな。まあ、ワンチャンったかな。いや、難しいとこでしたね、なかなか。インドラパーティーしてたな。そのきさん、枯渇です。はい、枯渇か。マザネクと、あとはバルキリカンプですね、ゴブリンバレルの。それ次第では全然ありそうだが、バルーンにはテスラもロケもあると思うので。いや、ホグ、ホグはホグで今のこの流れで嫌だな。うん、ちょっといいんじゃないこれ、この形。インダラとかいっちゃった。お、お、これエルスピソー、うっ、インドラ、LSB、インドラ行くよ、やっぱやめたっつって。やばすぎ。インドラ、インドラにやられたスタンプ使ってる。やばすぎる今のね。え、てか LSB 感電してか、感電してからその後のタギか。あ、これソクさん、いや諦めないんだよな。マジほんと世界ね、トップ1,2,3に入る枯渇使いの人ですけども、ホグを使ってます。ホグクエイクね。いやー、でもこっからでも俺負けられんのか。痛いぐらいダメージ入った。
痛すぎちょっと待って、いやでも新兵隊出してロケコに呪文打つだけっしょって思ってます。一応警戒したけどいらんかったか。でバルーンもあります、このデッキは。実はてか何ならバルーンがメインです。このロケコをやれるとワンチャンないかなーなんて思いながら、インドラがやっぱ入るんですよね。インドラ強ってか、本当にチンパンではギリないですマジやってることはそんな感じですけどいや新兵隊やばいな。全然ナイトより強いって言われても否定できないぐらい強いです。すげえ走るんだよな。あとなんかね、サブカードとの相性もいいよな。新兵隊ってこの出したあともう待つしかないんで、7個使ってるんでね、待つしかないから、その待ってる間に相手が出してくるじゃないですか、ユニット絶対。そこに対しての相性いいのぶつけるだけだからね、それがちょっとまた強いですよね。この支援で出して、相手がソロユニット出したら、まあ空に攻撃できるユニットとかね、出したら逆サイバルーン飛ばすし、コモニニットゴブリンとか出てきたら、まああのね、何マザーネクラ当てるしみたいな、もう後出しすればいいんで、理論上有利っていう後出しじゃんけんデッキみたいなところはある。さて今回はラバちゃん、あーなんかずるくね、それもなんか俺の手札的にさ仕方ないみたいなのもない。これやばいか、このバルーン。もしかしてこのバルーンをすることによって俺は負けるんだろうなと思いました。そういうこと。まあ一旦お散歩して、まあギリ耐える。インドラゴンやばいかな。あーマジバルーン来たんちょっと幸せか。いやまあ生きているのに価値ありか一発。いや多分相性そんな悪くないと思うんですけど、このカードの周りがね、ちょっとデッキ重いんで相手気持ちよくなってんね。まあ守れるなら守りたいかな。めっちゃラバ出したそうな顔しとるやん、コウスケ。素直。いやこれめっちゃ舞台にできるぞ。もう滝やばいからの、いやーそっちなら逆だったけど、まあ結果的にみたいなとこある。いやー左が折れる、折ってほしい。オッケー。え、この流れマジやつ。いやあれ無視です。よしよしよし、これ美味しくて限界突破なんですね、ちょうど。でバルーンからのスケダラに5落ちて、いや舞台になるぞめっちゃ。頑張れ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 、マザーネクロマザーネクロ、お前の気合次第、お前の気合で世界変わる。オッケー走れ、死ねたい、ガツン。うわあ、びっくりした今俺自分の金魚体を落ちたんか思った。全然勝ってました、ナイス。なんか演出がキング落ちた感あったな、ビビったな俺。全然そんなことなかった。さあ所定宝石もういいよ、所定新手でいっちゃうよ。スケラがいいな、ラバーもあります。2択か、2択でしょう。あーこれさどうなんだ、これバルーン行くと
あ、金、ああもうシンプル金器で終わっちゃうか。ああ絶対行かない方が良かったっす。やべやべえ、ここから相手にすごい守られる。やっちまったな。もう未来見えてた。どう考えてももうこうなる未来しか見えてなかったのにやっちゃったけど、まあまあまあチェーンスケラーならいいでしょ。スケラー打ってくんねえかなこれ。グッドゲームとか言っとけば打ってくれたかもしんねえな。これ負けたフリー作戦。うーまあまあまあ待つか。いやうーアイセル強いんだよな。まあ焦らず言いましょう。こっちなんか有利なの。マザネグいるし、やっぱ許容が大事になってくる。スケル打ってくるかこれ。いやー受けがないからファイボでいっちゃう。こういうのもヤナーメでいいな。俺より先に動いてくれ。よしよし、スケル打ってくんねえかな。え、これあります。なんならもうグッドゲームまで見てます。あー強いなそれ。勝てんない。いやもうでも全然ダメージめっちゃいってる。よしよし、幸せなのよこのね。マザーネクロ隠してる時に打ってくるスケラがもう気持ちよすぎて。いやーもうね、やな雨で壊しちゃう。削り、あ待ってやばい、微妙な。このいうマザーネクロするとねよろしくないよね。まあさすがに暇なんでバルーンでも飛ばしてこや。で、さすがに暇なんで、ファイブでも打つんですけど、うん、いらんかったかな。このね、落下ダメージで幸せ。うん、なんなら、ぬるっと一発。いやー、おいしい、マザネック。マザネックは最強のおばちゃんだ。いいね。さあ、というわけで、こっち、新鋭大バルーンね。まあ、バルーンを出さなくても戦えるっていうのがね、めちゃくちゃいいかな。はい、あのまあバルーン刺さんのも気持ちいいんですけどね。マグロはこちら皆さん、はい、使ってみてください。ちゃんとご飯をしました。お疲れ様でした。